どうもきみまろです。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。4月の19日から22日まで Amazon スマイルセールが開催中です。このスマイルセールってね、聞き慣れない名前だと思うんですけども、今までやっていたタイムセール祭りってやつが今回からこのスマイルセールに変わったらしいです。なのでいつも通りお得なセールが開催されるということになるんですけども、今日はこちらのね特集をしていこうかなと思います。今回はゴールデンウィーク直前ということで、ゴールデンウィークをのんびり楽しくリフレッシュして過ごせるようなアイテムを中心に大幅値下げしてくれています。そんなスマイルセールのおすすめ商品を僕が実際に使っているものを中心に33個まとめましたので、よかったらお買い物の参考にしていただけたらと思います。では早速いってみましょう。おすすめの商品を紹介する前にまず事前準備をお伝えします。今回も最大 8% のポイントアップキャンペーンが開催されますので、購入前に必ずキャンペーンにエントリーしておきましょう。こちらのページがスマイルセールトップページなんですけど、ここにねキャンペーンにエントリーするのボタンいつも通りありますので、こちらを押します。はい、これでエントリーできました。あとは1万円以上のお買い物でポイントアップのチャンスとなってます。キャンペーンの詳細も見てみましょう。はい、こちらがキャンペーンの詳細ページになりますが、ポイントアップキャンペーン最大 8% 還元ということで、改めて期間を見ておきますと、4月19日の金曜日9時から4月22日月曜日の23時59分までということで、期間そんな長くないので、気になるものあればね、急いでお買い物しましょう。で、参加の方法、キャンペーンにエントリー、これ今やりましたね。で、あとは合計1万円以上のお買い物をすると、そうするとポイントが付与されるという形になります。ポイントアップの方法も見ておきましょう。はい、こちらがポイントアップの方法になっておりますが、まずはプライム会員であればプラス 1.5%、 さらに Amazon マスターカードでのお買い物でプラス最大 3.0% で、さらに今回は対象カテゴリー商品の購入でプラス 3.5% ということで、対象がスポーツ用品の購入かアウトドア用品の購入となっています。あとポイントについて一つ注意がありまして、これキャンペーンの概要がここにあるんですけど、ここにちょっとねちっちゃく記載されてるんですが、今回の特典ポイントの有効期限は当該ポイントが確定される次の翌月末日となりますということなので、例えば24年の6月1日にポイントが確定された場合、このポイントの有効期限は24年の7月31日なので、使える期間意外と短かったりするので、発生したポイントはね忘れずに使っていきましょう。はい、注意するのはこれぐらいですかね。はい、そういったところ注意しつつ、これでね準備ができましたので、おすすめのアイテムを紹介していきます。はい、まず1つ目はこちら、木沢の折りたたみ傘最軽量カーボン傘ということで 84g の超軽量傘です。これ僕買ってよかったものでも紹介していますが、今まで使っていたモンベルの折りたたみ傘がこの前ね台風にあった時についに壊れてしまいまして、で探していたところこちらを見つけたんですけども、これモンベルの傘よりさらに軽いんですよね。 84g なのでもうスマホの半分ぐらいの重さ、軽さといった形になってます。びっくりするぐらい軽いので、お出かけの機会も増えてきたりとか、あとは旅行に行ったりする時とか、やっぱり折りたたみ傘だったり、そう携帯のね傘を持つ必要があると思うんですけど、これであればバッグの中に入れても小スペースだし重くないし、負担なく持ち運ぶことができる折りたたみ傘なので、今ね軽量傘探してる方はこれめちゃくちゃおすすめです。はい、まずこちらの折りたたみ傘、これがスマイルセールで 20% オフで2639円で購入できます。結構安くなってますね。はい、続いてこちらはランニングシューズですね。ランニングに限らずアウトドアでも使える靴だと思います。僕が大好きなニューバランスのシューズなんですけど、これ非常に履きやすくて、僕最近ウォーキングとか結構やるんですけど、その時もねこのスニーカー履いてウォーキングしています。人によってね足の形やっぱあるんで、合う合わないあるかもしれないんですけど、僕ニューバランスが一番自分の足に合うのでね、ニューバランスのスニーカーばっかり持ってるんですけど、このランニングシューズも非常に軽やかで使いやすい、履きやすいですね。こちらも安くなってます。 25% オフで4868円です。これもおすすめですね。はい、続いてこちらグンゼのインティというね、インナーのシャツなんですけど、実は今僕これ着てるんですけども、ユニクロのエアリズムみたいな感じなんですが、これね胸元がこういう風にざっくり開いているので、 T シャツとかクルーネック T とか着ても中のねシャツが外から見えることがないんですね。このインナーシャツが外から見えることがないんですね。ユニクロのエアリズムの唯一の欠点は、この首元からインナーがね見えちゃうことなんですよね。 T シャツの下にねこのインナーとか着ていると結構見えちゃったりするので、なんでこうい
いうカットのシャツを出してくれないんだろうといつも思ってるんですけど、そういった課題解決をしてくれたのがこのグンゼのインティですね。これは結構前から僕使っていて、もう旅行行く時とか絶対これ使いますね。これからどんどん暑くなっていくと思いますので、こちらはね持っとくといいんじゃないかなと思います。結構人気商品らしいのでおすすめです。こちらも 24% オフで購入できるので、僕もね追加購入しようかなと思っています。はい、続いてこちらラビリンフォーメンアンダーアームというもので、これは脇とかに塗る消臭クリームなんですね。でこれも買ってよかったもので結構前に紹介してるんですけど、もうこれ使ったことある人はわかると思うんですが、消臭効果が異常に高いんですよ。別に僕なんかめちゃくちゃ脇が匂うってことじゃないとは思うんですけど、誰でもね汗かいたら汗臭さっていうのは感じると思うんですけど、ほんとこれ塗ると丸1日全く匂わないんですよね。自分の鼻がおかしくなったんじゃないかなと思うぐらいに全然ね匂わなくなります。どうしてもね夏になってくると嫌な汗の匂いは少なからず皆さんね発生すると思うんですけど、これを塗っておけばね1日快適に過ごせると思いますのでおすすめです。これフォーメンですけど女性用も多分あると思いますし、なんなら別にこれを女性が塗っても問題ないと思いますので、ぜひ使ってみてください。実はこれつい先週ぐらいに追加で購入したんですけど、まさかスマイルセールで安くなるとは思わなかったんでね、ちょっと失敗しましたね。皆さんはこの機会に買ってみてください。めちゃくちゃおすすめです。続いてこちらサーモスの水筒ですね。真空断熱携帯マグというもので、これは 600ml のタイプです。色もねストーングレーでかっこいいんですけども、色はね他にも各種いろいろありますけど、この僕はストーングレー持ってますけども、これも保温性とか保冷性が非常に高くて、アウトドアで使ったりとか、キャンプ行ったりとかそういう時にも使えますし、もちろん旅行とか普段使いもできるっていうね携帯マグなんですけど、大容量 600ml 入りますので、冷たい水とか僕とかアイスコーヒーとかねこれ入れたりしますけど、持ち歩く時にはね使いやすいと思います。安定のサーモスなのでね、保温性保冷性はもう抜群です。もうだいぶ暑くなってきたんでね、アイスコーヒーを入れて持ち歩くのにぴったりだと思ってますね。こちらはスマイルセールで6% オフなんで、そんなに大幅値下げって感じではないですけど、この機会に買えばねポイントにもつきますので、ぜひね使ってみるのはいいんじゃないかなと思います。2999円で購入できます。で続いても水筒なんですが、タイガーの魔法瓶なんですけど、これ書いてある通り炭酸対応なんですね。これ僕ずっと使ってるんですけど、夏やっぱり炭酸飲料とか飲みたくなるじゃないですか。でもペットボトルを普通にコンビニとかで買って夏持ち歩いてたりするともうすぐぬるくなっちゃったりするんですけど、これであればキンキンな状態、冷たい状態で炭酸を持ち運べて、で炭酸が抜けないんですよね。炭酸ってあまり水筒で持ち歩けるイメージないと思うんですけど、これはね特殊な機構を備えているので、炭酸飲料も炭酸が抜けずに持ち歩くことができるというものです。そうですね、こういうタイガー独自の炭酸を安心して持ち運べる炭酸対応線というのが機能することで炭酸が抜けないというものです。これ大幅値下げしてますね。 45% オフで購入できます。3009円。これもね僕夏は欠かせないアイテムだなと思ってますので、ぜひねこの機会にチェックしてみてください。続いてキャンプテーブルですね。これ僕ねキャンプ行くわけではないのでキャンプで使ってなくて、実はベランダに置いて植物の水やりをする時とかにこれの上にね、これメッシュになってるので、これの上に植物を置いて水をあげてるって形なんですけども、折りたたみ式でコンパクトに持ち運ぶこともできるし、結構耐久力もありますので、こういったメッシュタイプのアウトドアテーブル一つあるとキャンプとかされる方はねいいんじゃないかなと思います。これサイズいくつかあるんですけど、僕が使ってるのはこの60センチ40センチのやつですね。高さは55センチのもので、これが今 18% オフで3510円で購入できます。こちらもゴールデンウィークとかアウトドアでキャンプとかしたいなと思ってる方はねおすすめです。続いてはこちらガスバーナーのこのノズルの部分ですね、口の部分なんですけど、これもアウトドアだったりお家で料理する時に炙ったりする時に使ったりもできるんですけども、これ使いやすくてこういうカセットボンベに直接取り付けて使うことができるガスバーナーです。なのでこの部分だけ購入して市販のガスボンベにカチャッと取り付ければいいだけというものですね。これね僕ずっと使ってますけど結構使いやすいです。でもちろん火力も調整できますので多様な使い方ができると思います。これを 50% オフで1692円で購入できます。これ自体結構コンパクトなので大きなガスバーナーとか持ち歩かなくてもいいのでね、こちらもおすすめです。で続いてこちらジャクリーのポータブル電源です。これ結構前に僕 Amazon のプライムデーかブラックフライデーで購入したんですけども、キャンプであったり屋外であったり電源が確保できないところで電源を発生させることができるポータブル電源になっています。もちろんキャンプな
後で使ってもいいですし、今の時期には本当何が起こるかわからないので、緊急用のね電源として1個持っていてもいいんじゃないかなと思います。幸い今のところ僕はこれを緊急で使うような災害とかに見舞われてはいないんですけども、何があるかわからないので持っておくといいんじゃないかなと思います。もちろんそういったねキャンプとかにも適していると思いますので、結構コンパクトなので持ち運びもしやすいんで、これぐらい A4 サイズとそれぐらいかな。結構小さいポータブル電源なので、これもね一つあるといいんじゃないかなと思います。14% オフで 25,628 円で購入できます。今のポータブル電源と一緒に持っておくといいなと思うのがこちらです。ソーラーパネルですね。こちらも同じジャクリーのものなんですけど、僕こちらも購入しています。でソーラーパネルなので、先ほどのポータブル電源にここから電源供給してポータブル電源自体の充電をすることができるというものですね。でそれこそ災害時とか電源の確保が本当できなくなってしまったという時も、太陽さえ出ていればこれで電気集めることができますので、1枚持っておいても折りたたむとね結構コンパクトに折りたためますので、持っておくといいんじゃないかなって思います。こちらも 30% オフ 24,360 円で購入できます。続いてセキュリティ系ですね。これはアブスというところの自転車の鍵ですね。こういうブレード式の鍵ですね。僕ブロンプトンの自転車乗ってるんですけども、結構お高い自転車なので鍵をね切られて持ってかれたりしたらたまらないんで、このね絶対切られることがない強靭なブレードタイプの鍵、こちらをね使っています。なので自転車に乗る方であるとか、何かこうねしっかりロックしておきたいものがある方、こちらのアブスのブレードキー、これおすすめですね。これ値下げ率書いてないですけど、確かこれ1万何百円とかだったと思うので、1000円ぐらいしか安くなってないかもしれないんですけど、もともと結構高いものなので買うかどうか躊躇していた方、この機会にいかがでしょうか。で続いてもセキュリティ系ですね。アンカーユーフィーのセキュリティスマートトラックカードです。これは旅行とか行く方、これ持っておくといいんじゃないかなと思います。いわゆるスマートトラックカードなので、なくし物とか落とし物とかした時にこれがスマホから見つけることができるというものですね。カードタイプで非常に薄い 3mm ぐらいだったかな、 2.4mm か 2.4mm の薄いカード型なので、財布に入れておいてもいいですし、バッグの中に入れておいても全然かさばらないというものですね。名刺サイズのセキュリティトラックカードになってます。これ僕ずっと使ってますけど、旅行行く時とかお出かけする時普段使いできるものなのでおすすめです。これも 25% オフで 2,993 円で購入できます。これいいのが Apple の探すアプリにも対応しているので、探すアプリからこれが今ある場所っていうのをね探すことができます。そういった紛失した後の検索性の高さっていうのもね、このユーフィーのねスマートトラックカードのいいところですね。でこちらがカードタイプ、同じくユーフィーのセキュリティスマートトラックなんですけど、これはタグ型になってるものですね。 3.7 四方の小さなタグになってます。これもね非常に携帯性が高いので、お財布にこのまま入れておいてもいいですし、バッグの中入れたりとかしておいてもいいと思います。自転車の紛失とかそういうのがね怖い方は自転車にこれを忍ばせておくっていうのもいいかもしれないですね。こちらももちろん Apple の探すアプリに対応しています。 25% オフで 2,243 円で購入できます。はい、続いてこちらニマソのカメラレンズカバーですね。僕は iPhone 15 Pro Max を使ってるんですけど、15 Pro Max のこのレンズの部分に取り付けている、これがニマソのレンズカバーですね。キャンプだったりアウトドアだったり普段行かないところに行ったりすると、結構そういったところで携帯ね壊して帰ってくる方結構多いと思うんですけど、大事なカメラのレンズを傷つけないためにも、もしつけていないようであればこちらねつけておくといいと思います。穴が開いてるタイプなのでもう透過性 100% なんですけど、少し厚みがあることでレンズに直接傷がつかない。もし落とした時とかもカメラレンズが直接地面につくということはなくて、このレンズカバーの部分が助けてくれるというものですね。今はこういう iPhone の周辺アクセサリーでね割と人気なところですけど、こちらも人気商品ですが 32% オフ 1,699 円で購入できます。続いてこちらアンカーの621パワーバンクですね。この先端の部分を直接 iPhone の USB 端子に挿して充電することができるというモバイルバッテリーです。で僕はこれの黒を持ってるんですけど、今回値下げ対象になっているのは白の方でしたね。白の方だと 25% オフで 2,990 円で購入できます。黒は値下げされてないですね。残念ですね。白の方だと値下げ対象になってます。こんな感じで iPhone の USB-C 端子にそのまま差し込むんですけども、こんなにコンパクトなのに 5000mAh の容量があって、さらに最大 22.5W の出力なので結構ね急速に充電することができます。僕また来月台湾に旅行行ったりしますけども、前回も歩き回ったり動画撮影しまくったりしなが
ら iPhone を使っていたので、ホテルに帰る頃若干バッテリーが切れそうになったりもしたんですけど、そんな時もね、もうこれ一つあれば十分でした。なので iPhone 15とか使ってる方であれば結構バッテリー持ちもいいと思いますので、これがね、モバイルバッテリー一つあれば十分なんじゃないかなと思います。こちらはこう USB-C 端子に挿すタイプのもので、続いて紹介するのはこちら。これはアンカー633マグネティックバッテリーということで、マグ5シリーズのモバイルバッテリーなんですけども、こういう感じでマグネット対応のワイヤレス充電になってますので、マグサイフ対応端末をここにペタッとくっつけることで、背中をね、こうくっつけた状態で充電することができるというものです。ただこのマグセーフの出力だと 7.5W なので、ちょっとね、急速充電にはならないので、ゆっくり充電する形にはなるんですが、iPhone とモバイルバッテリーを両方くっつけた状態で持ち運びできるということで、携帯性というところではね、いいんじゃないかなと思います。あとこれ後ろの部分に爪がついてますので、この爪を広げることでこういう風にスマホスタンドとして使うこともできるので、立てた状態で動画を見たりとかね、そういう風な使い方もできます。マグセーフを使ったモバイルバッテリーをお探しの方はね、こちらおすすめです。19% オフで6490円で購入できます。で、続いても充電系なんですけども、アンカーのポータブルマグネティックチャージャーですね。これは Apple Watch を充電する時のワイヤレスチャージャーですね。蓋を取ると先端に USB-C 端子がついてますので、これをこういう風に USB-C ポートに直接差し込むことで、そこに Apple Watch をペタッとくっつけて充電することができます。これ iPad から給電してる写真になってますけど、もちろん充電プラグから給電することもできます。非常にコンパクトなので、Apple Watch 純正のコードがついた充電器を持ち歩くよりこっちの方がね、圧倒的にスマートだと思いますので、僕もこれずっと使ってますけど、旅行とかにもね、荷物がかさばらなくなりますのでおすすめです。20% オフで3990円で購入できます。続いてこちらが充電プラグですね。で、僕がおすすめするのはこちら、アンカープライムウォールチャージャーですね。これ 67W で3ポートがついているタイプになっています。これめちゃくちゃ良くて、旅行とかね、ほんとこれ1個持っていったら、もう1日消費したバッテリーね、3端末ぐらいまとめて充電できるので、これめちゃくちゃ使ってますね。これウォールチャージャーという名前の通り、旅行先とかでめちゃくちゃ役立つんですよね。旅行でこう滞在するホテルとかの壁についているとか枕元についているコンセントにこれをカチャッと挿して充電する時に使うんですけど、ホテルとかの充電プラグって結構いろんな方がこう出し入れしてるので、割とゆるゆるなコンセントとかあるじゃないですか。重い充電プラグを挿すとそれがポロポロ落ちちゃって朝全然充電できていないとかね、たまにあったんですけども、これウォールチャージャーっていう名前の通り非常にバランスよく挿した時に抜け落ちにくい設計になってるんですよね。なので旅行先のゆるゆるのコンセントでも抜け落ちずに朝までしっかり充電してくれるというね、そういったウォールチャージャーなので、こちらも1個持っておくと特に旅行とか考えられている方はね、おすすめです。20% オフで6780円で購入できます。続いてもアンカーの充電プラグですが、アンカーナノ2の 65W ですね。65W のパワーデリバリーの充電器になってますので、スマホとかはもちろんですけども、ノートパソコン、MacBook とか MacBook Pro とか、そういったものの充電もできちゃうという充電プラグになっています。これも 16% オフで3790円で購入できます。非常にコンパクトですし、このプラグ部分を折りたたんで収納することができるので、ガジェットポーチとかの中でもかさばることなく収納できます。こちらもおすすめです。続いて充電系最後こちらですね。アンカーのパワーライン3フロー USB-C のケーブルです。これは僕何度も紹介してますけど、素材がシリコン製で絡みにくいケーブルですね。先ほどの充電プラグなんかに挿すのはこちらのケーブルおすすめです。これ長さ 0.9 と 1.8 両方あるんですけども、持ち歩くのであれば 0.9 メートル、ベッドサイドで使うのであれば 1.8 メートルをおすすめします。ゴールデンウィーク特に外に出る予定もなく、ベッドの上でずっと過ごしたいという方も中にはいらっしゃるかと思うんですけど、 1.8 メートルあるとベッドサイドに挿した充電ケーブルから寝返りを打っても 1.8 メートルだったら体に絡むことなく使うことができるので、本来これはケーブル同士が絡まないケーブルなんですけど、体にも絡まないケーブルだと思いますので、非常に快適に寝返りを打ちながらスマホをね見続けることができます。そんな USB-C ケーブル、こちらも 26% オフで1390円で購入できるので、この機会にいかがでしょうか。うちのケーブル
もうほとんどこれです。はい、続いてこちらですね。GoPro Hero 12 Black です。旅行であるとかアウトドアとかで撮影をしたいというかね、普段撮らないような映像を撮ってみたいとか、水の中に入れたりとか、水しぶきかかったりとか、あとはアクロバティックな撮影をしたいとか、そういうシーンを想定している方、やっぱり GoPro 向いてると思いますので、こちらねおすすめです。僕が使ってるのは Hero 10なんですけど、Hero 12になってどんどんグレードアップしてますし、こちらがさらにね今回 24% オフで 71,800 円で買えるということなので、 GoPro の購入考えていた方はねおすすめです。いろんなアクションカメラ出てますし、僕いくつか使ったことありますけど、やっぱりね GoPro が一番安定して使えるなと思いました。長時間の撮影も向いてると思いますし、かなり強度も高いので落っことしたりラフな使い方しても全く故障することないですし、タイムラプス撮ったりとかそういう静かな使い方にももちろん向いていますし、映像もねどんどん綺麗になってるので、これもねおすすめですね GoPro。 はい、続いてこちらウランジの R101 というスマホ三脚ですね。これはマグセーフ対応の三脚になっていて、このプレートの部分がマグネットになっているので、マグセーフ対応端末をペタッとくっつけてそのまま撮影することができます。これ最初はね15センチぐらいなんですけど、こういう風に伸ばしていくと最大27センチまで伸ばすことができるので、自撮り棒として使うこともできますし、さらに上にはね雲台もついているので好きな角度に調整して自撮りしたりすることもできます。マグネットプレートを外せば普通のネジタイプの三脚になりますので、コンパクトなカメラなんかをね取り付けて撮影することももちろんできます。ウランジのマグセーフ対応の三脚、こちらも 28% オフで 3,584 円で購入できます。こちらはスマイルセル対象ではなくて普通に値下げしているという形でしたね。はい、続いてもウランジのスマホ三脚、ウランジの MT44 という三脚なんですけど、これは僕ね実はまだ使っていないんですけど、今回購入しようかなと思っています。折りたたむとねこんな感じで非常にコンパクトなんですけど、引き伸ばしていくと147センチの高さまで伸ばせる三脚なんですね。今回台湾旅行行くにあたってあんまりごつい三脚持ってきたくないなと思っていたんですが、これであればね非常にコンパクトなので、また今回も撮るとしたら iPhone で撮ろうかなと思っているので、 iPhone 15 Pro Max を搭載するのには十分なスマホ三脚かなと思いますので、それでいてコンパクトなのでねこちら持ってこうかなと思います。これも 31% オフで 2,464 円で購入できます。この機会に買っときたいですね。はい、続いてこちらサンディスクの外付けの SSD なんですが、 2TB で今回 29% オフになってまして 28,297 円で購入できます。僕これずっと使ってますけど 52g というね非常に軽量コンパクトで薄いのに 2TB の容量で、さらに転送速度も非常に速いというね SSD です。先ほどスマホで撮影するって話ありましたけど、 iPhone 15とかになってきてからよりスマホで屋外撮影したいって方もね多いんじゃないかなと思うんですけど、映像にこだわる方とかだと Apple のプロレスで色が入っていないねプロレスで撮ったりする方もいると思うんですけど、やっぱりプロレスとかで撮ると映像は確かに後から編集して色入れたりして綺麗に撮れるし、解像度とかも非常に高くて綺麗な映像撮れるんですけど、その分容量がどんどん圧迫されていくんですよね。もう数分しか iPhone 単体だったら撮れなかったりするんですけども、この外付け SSD をつないでここを記録媒体として録画していけば結構大容量で撮ることができるので、長時間のね撮影とかもできるので、屋外で Apple プロレスで撮りたいという方はねこれ必須になってくると思うんですよね。なのでもしそういった用途を考えている方はねこちら持っておくといいと思います。でこれ自体転送速度は非常に速いんですけど、これケーブルもちゃんと転送速度に対応したケーブルじゃないとこの最大書き込みのパフォーマンスを引き出すことができないので、そんな時必要になってくるのがこれです。アンカーのパワーライン2 USB-C の 3.1 Gen2 ジェネレーション2のケーブルです。こういった 3.1 のジェネレーション2のケーブル、こういうのじゃないと転送速度っていうのがちゃんと保たれないので、これもね一緒に持っておくことをおすすめします。この前部屋の中でうちの観葉植物を紹介するプランツツアーの動画っていうのを出したんですけど、その時も結構長時間回したんですが、あれ全部 iPhone 15 Pro Max で撮っていますが、その時もこのケーブルと先ほどのサンディスクの SSD、 この組み合わせでずっと撮影していました。そのおかげでね長時間の撮影っていうのもねできましたね。これ 20% オフで 1,990 円で購入できます。はい、続いてはエンタメ消費系のアイテム
も紹介していきます。まずはおなじみ Fire TV スティックの 4K MAX ですね。これ実はレジャーとかにも結構使えるもので、例えば旅行行った時に滞在先のホテルのテレビがあんま面白いのやってないなとか思った時に Fire TV スティックを使っていつも通りね、自分が契約している動画配信サービスなんかを見ることができます。だいたいテレビには HDMI 端子がそれ滞在先でもついてると思いますので、そこにこの Fire TV スティックの端末を差し込んで、電源供給さえすれば、あとは外部入力切り替えでこの Fire TV スティックのチャンネルに合わせれば滞在先のテレビ画面で Fire TV を楽しむことができます。でこの 4KMAX はリモコンのこういうカーソル移動なんかが非常にスピーディーになっていたりとか、快適に使えるようになっていたりとか、あとはこんな感じで Amazon プライムビデオとか Netflix とか TVer、Unext こういったね物理ボタンもついているといったタイプになっています。 Fire TV スティックもいろんなタイプ出てますけど、どうせ買うんだったらねこの 4K のやつ買うといいんじゃないかなと思います。もちろん 4K 映像があれば 4K 映像を見ることもできます。こちら 30% オフ6980円で購入できます。やっぱり Amazon デバイスはね毎回安くなりますね。続いてアンカーネビュラカプセル3レーザーです。これうちで使っているプロジェクターなんですけども、モバイルプロジェクターなのでこれを充電した状態で屋外で使うこともできます。キャンプ行ったりして使うっていう用途もあるんですけど、そのキャンプ場のね規約とか、あとは周りに人がいたりするとあまり大きい音出してとか投影して見るとかもね難しいかもしれないんですけど、場所を選んだら屋外で使うというシーンもね想定できるかと思いますので、そういったね携帯性の高いプロジェクター、しかも画質がめちゃくちゃいいというね、これ単体でも音もめちゃくちゃいいので、家以外のところでプロジェクターで映像を楽しみたいという方にねこちらおすすめです。こちらも 17% オフ 99,900 円で購入できます。ほぼ毎日使ってますけどめちゃくちゃいいですねこれは。で同じくアンカーのこちらサウンドコア3ですね、 Bluetooth スピーカーです。こちら IPX7 の防水対応になってますので、それこそキャンプ場であったりとか水辺とかそういったところで使うことをおすすめします。もちろんこれもね音が出るものなので、キャンプ場とか人が多いところとか周りにね迷惑がかかるような場所では使えないと思うんですけど、場所を選んで使うっていうのはねいいんじゃないかなと思います。ワイヤレスなので部屋のあちこちに持ち運んで使ったりもできますし、僕はこれお風呂でずっと使ってます。音も非常にいいし、それで防水だったりするので、この機会にねこういったの一つ持っといてもいいんじゃないでしょうか。 28% オフ 4,999 円で購入できます。続いてこちらハリオのコーヒーミルですね。ゴールデンウィークどこにも出かけないで基本お家で過ごしたいという方もいらっしゃるんじゃないかなと思うんですけども、お家でね何かちょっと新しいことをチャレンジしてみたいなといった方、コーヒーのドリップ、ハンドドリップめちゃくちゃおすすめです。コーヒーを始めたい方、最初におすすめするコーヒーミルはねこれですね。結構バリスタの方とかも最初に使うんだったらこれいいんじゃないと言ってる方もねいらっしゃったりするので、僕もねこれは非常におすすめです。僕は会社でねコーヒー豆毎日これで引いてたりするんですけども、それぐらいねおすすめです。なので新しい趣味ハンドドリップやってみたいなって方はこういったところから買い揃えていくといいんじゃないでしょうか。そんなコーヒーのハンドドリップに関する器具いくつか紹介します。続いてこちらはカリタのコーヒードリッパーなんですけど、ウェーブシリーズというなみなみのこれペーパーフィルターを乗せて使うドリッパーですね。このカリタのコーヒードリッパーの特徴としては、底面がこう平らになって3つの小さな穴が開いているので、コーヒーの味が非常にこう濃縮されてしっかり味を抱え込んだ状態でドリップできるというドリッパーになってます。僕はこれもね使い分けでうちでドリップするときに使うんですけども、一番このねカリタのコーヒードリッパーメインで使ってますね。多用してますね。これね結構ね実は高いんですよね。定価4500円なんですけど、今回 22% オフで3492円で購入できるので、こちらもねコーヒー始めたい方おすすめです。でこちらもコーヒー器具ですが、ハリオの V60 ドリップスケールという時間と重さ両方まとめて測れるスケールですね。測りですね。コーヒーをドリップするときにコーヒー豆測ってお湯の量を測りながら時間も測ると、これ非常に重要になってくるんですけど、それがまとめてできるというもので、こちらもこれスマイルセール対象というわけではないですけれども、ちょうどこのタイミングで値下げされていて 34% オフに4382円で購入できるので、この機会に購入しておいていいんじゃないでしょうか。あとコーヒーをドリップするときにやっぱりお湯を何で注ぐかってなってくるんですけど、僕がずっと推しているこのヤマゼンの電気ケトル EGL-C1281、 やっぱりこれおすすめですね。で 800ml のお湯を1度単位で調整して沸かすことができます。
沸騰も早いですし、コーヒーを入れる時に適した88度とかそういうね絶妙な温度に設定してお湯を沸かすこともできたりするので、非常にね使い勝手いいです。他電気ケトルいろんなところから出ていますけど、圧倒的にこれがねやっぱり使いやすいなと僕は思っています。結構バリスタの方でこれ使ってる方もいますね。お店でこれ見ることも結構ありますね。はい、続いてこちらアイリスオーヤマのサーキュレーターアイというサーキュレーターですね。頭がくるくる回転するタイプのサーキュレーターです。これはねお家で使うものになるんですけど、ゴールデンウィークとかそんな関係ないっちゃ関係ないんですけども、お部屋の中で空気を循環させることって非常に重要で、これから先ねエアコンを使ったりする時ってエアコンの冷気とかっていうのが足元によどんでしまって、全然上に冷気が来なくて電気代だけどんどんかかってしまうとかあったりするんですけど、これで風を循環させることによって部屋の上から下まで冷気がちゃんとね滞りなく流れていくということで、冷房効率を上げたりすることができます。もう今の時点で結構暑くなってきていて、もう今もちょっとニット着ちゃってるんで結構暑くなってきてはいるんですけど、こんな時もねサーキュレーターがあると快適にね過ごせると思いますので、ゴールデンウィークお家で過ごしたい方、外の風を入れ替えるとかいう意味でもこのサーキュレーターあるといいと思いますのでおすすめです。これ 45% オフでね5920円で購入できるので、僕もなんかもう1台買ってもいいかなぐらいに思っています。実はこっちの部屋とあとお隣の部屋でも使ってるので、もうすでに2台持ってるんですけど、ちょっともう1台買おうかなぐらいにかなり快適なサーキュレーターなので、こちらもおすすめです。今回紹介するのは以上ですかね。はい、それだけで今日は Amazon スマイルセールのおすすめ商品を紹介しました。今日紹介したアイテムはすべてきみまろの Amazon ストアフロントにまとめておきましたので、概要欄にリンク貼っとくのでそちらからねチェックしてみてください。ストアフロントだとね写真付きで商品ページをね探すことができるので非常に見やすいと思いますので、ぜひ活用してみてください。はい、そんなわけで今日は Amazon スマイルセールで買うべきおすすめアイテム33個紹介してみました。お買い物の参考にしていただけたら嬉しいです。このチャンネルではこんな感じで Amazon のおすすめ商品の紹介なんかもねいろいろやってますので、よろしければチャンネル登録をよろしくお願いいたします。あとベルマークも押していただけたら嬉しいです。もしこの動画が良かった、参考になったと思った方はぜひグッドボタンもよろしくお願いいたします。本日も動画をご視聴いただきありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。